南カブトチョウは、キカンチョウ下に分類される蝶類。ペルー南東部ボリビア中部全長85から95センチメートル。翼蝶オス40.2センチメートル。メス38.1センチメートル。全身は黒い羽毛で覆われる。お化け部の下面は白い羽毛で覆われる。光彩は赤葛色。くちばしの色彩は赤い。 額に青く細長い突起がある。種小苗ニーコーニスは一つの角があるのい。額の突起は小型で後方へ傾斜する。おば先端の白色部は小型。額の突起は大型。おば先端の白色部は大型。標高450から1200メートルにある湿潤林に生息する。植生は植物食で主に果実を食べる。採色は地表で行い。 硬い果実を破砕し中の種子を食べる。繁殖形態は卵生。10月にボリビアでキノエニアルスから1個の卵が発見された例がある。生息地では食用とされる。額の時も含めた頭部が装飾品として利用されることもある。開発による生息地の破壊、食用の乱獲などにより生息数は減少している。ボリビアのアムボロ国立公園では 公園内の監視により生息数が増加傾向にあったが、違法的な開発や狩猟、監視員不足による生息数の減少が懸念されている。ありがとうございます。